明東京妄想局。こんばんは、深澤みどりです。こんばんは、あきらです。始まりました、東京妄想局。はい、この番組はね、はい、俺とみどちんで進行していく番組ですけれども、うん、まあ、みどちん進行しないですけれども、しないですけれども、はい、この番組はですね、生放送ニコニコチャンネル、ユーストリームにも流れていて、世界中に放送されています、うん、わお。ニコニコチャンネルへの書き込みも待っています。待ってます。ということで、1周年記念ですけれども、はは、そうだ、そうだった、まあ、すっかり忘れてた。1周年おめでとう。おめでとう。一体何がめでたいんだ。めでたいさ、よく分かんないけど、でも最初よりだいぶ増えたと思わない？人が。そうだね、お客さんが増えたよね。うん、ね、はぁ、ね、数えようかなと思ったけど、めんどくさくなっちゃった。うん、めんどくさくなっちゃった。どう最近？あれ、何それ、1周年のお祝いとか。ここにもあるよ。はぁ、ほんと、なめこクッキーもらった。さっきね、開けちゃったんだよね。食べたの？うん、蓋だけ開けたの。なめこ、こっちこっち。ボケるね、ボケるね。ほら、可愛くない？これ全部違うんだって。可愛い、可愛い。後で食べましょう、うん、これ奪い取っちゃったけど、後で返すね。え、いいの？くれるの？ちょっと、ありがとう。くれないの、これ。半分こする？じゃあ、俺頭の部分がいいから。私交換したい。いいよ、ここ好きだから。ここの部分にこう自分でこうやってやればいいじゃん。こういうこと。そしたらなめこ完成するじゃん。そうね。よし、あとで分けよう。はい。はい。ということで、今日のファッションチェック行っていいですか？あ、どうぞどうぞ。私からじゃあ。ですね、今日はね、ロケがちょっとありましてね、これの、はい、その場所にふさわしい格好ということで、このウィッグと頭のやつはね、ケラで作った小物なんですけど、スプレーとかでシューってやって、でボレロとジャンスカはイノセントワールド、タイツがグリモワール、アリスのタイツがグリモワールで、靴がランダっていうところです。じゃあ、アキラちゃんどうぞ、はい、パンツがもうおなじみセックスポット、上に着てるのもセックスポット、これがグラッドニュースのメンズです。で、靴はヨウスケ USA、うん、ヨウスケ USA、 ヨウスケいいよね、履きやすいよね。そう、新しく3足買ったんですよ、ヨウスケの靴。あら、そこがもうね、うん、寿命でこう全部外れちゃったんで。だいたいそこベローンってなってからね。歩き方が悪いんじゃないって言われるんだけど。そう、歩き方おかしい。絶対俺のせいじゃないと思ってるけどね。あ、でもあきらちゃん、ウォーキングの先生もやってたことあるよね。本当にこの人はね、器用貧乏というか。何でもそつなく。そう、何でもできる、何でも適当にこなすんだけど、何かズバ抜けてできない。かわいそうだよね。ねえ、すごい、なんかバーテンダーとかもさ、できるしさ。そうなの、何でもマルチにできるんだよ。ただ何にも特化してないけどね。マジック？もうね、あれ飽きた。だってなんかさ、バースデーワンマンでさ、やったのにさ、うん、みんなに見えませんとか盛り上がらないですよ。そう、もうなんかちょっと動きがちっちゃいからね。まあね、手から鼻出すやつ。あれ忘れてたからね、しかもね、急いでモリモリモリって出してたもんね、最後の。だけど、大きい仕掛けが作れるぐらいお金持ちになってからやろうかなって。あ、こう人切ったりとかさ、ね、あんじゃん、こうなんかあるよね、箱に入れて、あれの日本刀版やればいいじゃん、シャバーンっつって、うん、中にしんちゃんかなんか入れて、そうそうなんか松の木の格好をさせて縛って。それ手品でもなんでもないじゃん。ただ痛いだけでしょ。そっか、いや、できる、きっとできる。でもこの間のさ、野外ライブで、うん、しんちゃんがね、暑くて寝そべってたの。寝そべりながらベース弾いてたの。はあ、なんかイラッとしたから踏みながら歌ったの。ちょっと快感だったよね。
いいねそれ。そう今度四つん這いでベース弾かせてその上にこうお立ち台みたいにするってどうかなと思って。いい DMC じゃん。そうギターとベース四つん這いみたいなその上にボーカル乗って歌うみたいな。いいいいいい。新しいよね。うん新しい新しい。やろうやろう。そうワンマンもねもうすぐね。ワンマンがねあと1ヶ月後ですね。1ヶ月後ミドチンね。本当にやるの？本当にやります。私がね、とんでもないものをさせられるかもしれない、はい、今年は去年以上に頑張っていただこうかなと楽しみ。でもうちのメンバーはめっちゃはしゃいでたよ。え、もうそれでいいんじゃないですか、リスアコードみたいな。ダメじゃん。あきらさん、いいんじゃないですかみたいな感じ。フューチャリング緑みたいな。てかうちのメンバーは例えばミドチンがもう全くねステージに立たなくても、うん、楽屋にいてほしいと。やだよあのむさ苦しい楽屋。ただそれだけらしい。毎年ね誰をゲストに呼ぶかとワンマン話し合うときに、うん、緑ちゃん呼びましょう緑ちゃん呼びましょうっていうのは別にステージに立ってほしいわけじゃないらしい。楽屋に欲しい。へえ。癒されたいらしいよ。嘘だ。女子が少ないって。私の前であんなになんかバーンって着替えるくせに。でもぐっちゃぐちゃのさもうびっちゃびちゃの服を置いてくくせに、でそれ拾い上げてこうやってペッてまた横にまとめては置くんだけど、それがまた可愛いんだよ。そうなんだ。ミドチュにだったら死ねって言われたいっていうのを、うん、この間みんなでトークしてて私あそこのメンバーにモテてたんだ。すげえモテてるね。すごい嬉しくなる。そう前私だってツアーとかで、うん、なんか今回ねセミダブルベッドの部屋とかだと安いのよ、うんうん、だからもう2人でこう寝るとか無理っていう風にメンバーに聞いたら、アキラさんとは無理っすねみたいな。アキラしたら無理だね。みどりちゃんだったらいいっすね。何その扱いのさ。なんでそこに出てくるの私がね。もう基本的にディスアコードの1回集まる会にみどちんの会は 3,4 回は出てくる、うん、大好きだから。嬉しい。よかったね。わーいわーい。これ持ってけばいいよもう。これにコサージュつけてこんにちは。これに誰かロリータ服作ってあげなよ。あー作ってロリータなめこに要塞できる人いない。え作ってあげてこれに。あそうだ学校行ってるね。じゃあロリータなめこにしよう。次回までにつけまつげここにあげて。そうつけまつげは私のつけるからよし。コサージュも自分のでいいや。よしじゃあ行きますか。もういいの近況報告いいの。何もない。ああ私は特に何かお茶会とかぼちぼち個人のやろうかなってぐらい。何かやりたいのあったら教えてぐらい。ゆるっ。うんそうそのぐらいのテンション。じゃあ次のコーナーに行く前に CM です。この醜い哀れな国家は世界の歴史にはない。国をいわゆる腐敗、金権腐敗だらけさせた最大のスポンサーは。コメントのしようがございません。妄想すごろくということですね。このコーナーは毎回、うん、スタートストップで出た目のね、はい、数字の分だけ進んでそこにある質問に答えていくという。すごい今日説明ある。いつも説明してたっけ。いつも説明してるよね。毎月説明してるよね俺このコーナー。すごいねもう空で言えるね。すごいすごい。全部はしょってるけどね。こんだけ長い文章を、うん、これの半分ぐらい使ってる文章を、うん、さーっとまとめる。でもさこれさもうさアキラって振られる意味がないっていう、ね、そうだね緑って書いてないから全く。じゃあ始めよっか、うん、お見えた見えた。最初はグーじゃけっぽい。ほらーよし
じゃあ私からスタート。ストップ。大きい声でストップ。はい、カレーライスがあります。何から先に食べますか？何から先にってる？今日食べてたじゃないカレー。あ、食べてた食べてた。豆が入ってたの。大豆あれ。俺食べてないので。なんかあのさ、赤いさスープによく入ってそうな豆、あれ何豆？ひよこ豆。あ、ひよこじゃない、レンズでもない。あずきじゃねえ。あずきかな。じゃああずきから。でもお豆から食べた。でもだいたいサイドのものから食べるかな。メイン、なんだろう、メインのお皿には最後に手をつけるから、だいたいサラダ。カレーのサイドって何？サラダとか福神漬けとかから行く。いきなりさっぱりしちゃうみたいな。かな。気になるそれ。分かんない。カレーライス何から食べる？でもだって1個目のさ、飛ばした質問がさ、うん、デート中相手が急に笑い転げました。何を見て笑ったって。心理テストみたいな問題出てる。ね、答えのない心理テスト。おー、瞑想してるな。次行ってみようか。次行こうか。スタート。ストップ。1。バレーの試合中、チームメイトが顔面にボールを当ててしまい、うずくまりました。どうする？どうする？もう保健室に連れて行くしか選択肢はないでしょ。ねえ、私ね、これね、あの、うずくまる方だ。全部ね、もう顔面で受けちゃうの、球技。ほんとダメで。バスケットとかも？うん。それ危険じゃない？で、サッカーも全部ハンド。本当にね、なんか嘘みたいなんだけど、本当に顔面で受けて、カーって。そんなに顔面に当たる確率って高い？なんかさ、ボール来ると、あ、どうしよう、どうしようってなって、そのままボールって当たっちゃう。せめてこうやってガードすればいいじゃん。そう、なんかあの、あれだよ、あのさ、車が急に来て動けない猫みたいな。はって止まっちゃうの。意外と鈍いんだね。だからあの走るだけとかの陸上競技は得意なの。そうだよね、うん、元陸部だから。ここの共通点唯一そこだけだもんね。そう、県大会元陸上部。なのになぜ球技がダメ？球技がね、多分ね、動くものに反応できないんだろうね。動体視力が鈍い。だからあのスタートもすごい苦手だったもん。パーンって言われて、もう嫌だ、うん、走れない。でもあれはさ、嫌だよね。あのパーンってなる方側にいる選手が一番不利だと俺思ってる、うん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 、ドキッとするもんね。そう、大きい音ほんと苦手だから、うん、俺大きい音苦手だから高飛びだった。あー、パーンってなる競技が嫌で。自分のペースでいけるもんね。そうそうそう、好きな時に呼吸を合わせていける方が、うん、でもあれ道具使うじゃん。飛ぶだけだしね。道具使ってないからね。道具を飛び越えるだけだからね。あのね、ハードルもできない。そう、足もつれちゃう。そのガラガラガシャンっていく。物があるともうダメ。原始的なことしかできない。じゃあ走るしかできないってことだ。結局のところ走るか飛ぶとか。飛ぶのはできる。走り幅跳びは OK、うん、うんうん、垂直跳び。縦にしか動けない。だからターンターンターンって線が決まっててとかもう、うん、そこに歩数を合わせられないんだ。合わせられない。やばいね、うん、ちょっと一回さ、やりたいよね体育。あー、ポロリもあるよ、大運動会みたいな。ポロリあるの？それ違うか、水泳大会か。ミノチンのポロリとか。どうでもいいかな。今日ミノチンのね、中にマイクを通してたの、このね、つけて。普通さ、女の子にね、こうやってやるとさ、胸が当たってちょっと幸せな気分になれるわけ、うん、当たんねえと。するって言って。当たんないわ。そう、
ちょっと切ない気分になった。悲しかった。でも私は逆に幸せになったんだけどね。そう。今日ね、ヒューヒュー言ってたもんね。ヒューヒュー言ってた。ちょっと、アキラちゃんので幸せになった。その、意味深なのやめてもらおう。すごい女性ホルモン出るわとか言って。そう。演出者なんで、うん。ちょっとね、そのワードが言えないために説明ができないから、後でアフタートークで教えてあげるね。はい。はい、じゃあ次行きましょう。あたしか、うん、スタート。ストップ3。本当だ、カラオケで歌うヘストソン。1、2、3。海岸で魚を1匹釣りました。そのままめっちゃ愉快な音楽流れたな。海岸で魚を1匹釣りました。そのまま砂浜を歩いているとお腹を空かしたアザラシがいました。どうするどうするあ、それはアザラシに魚をあげるのが正解？わかんない、アザラシも食べるが正解かもしれない。あー、シチュエーションによるね。だいたいアザラシが腹減ってるかどうかってわかるの？わかんない。だってさ、あげたついでに手もバクっていかれたら嫌じゃん。でもアザラシって可愛いよね。よく見るとね、よく見るとこの辺気持ち悪いんだよね。可愛くね、アザラシ。なんか笑うアザラシは可愛い。え？見たことないの、笑うアザラシ。どういうこと？そう、ふふんって。本当こういう顔するの。知らないの？で笑ってフンフンフンって。それは何の、本当に笑ってる、なんかそういう芸仕込まれてるみたいな。あ、じゃあ多分海岸にはいないね。そうだから、普通の野生のだったら結構危ないよね。でもえ、アザラシって危ないの？体に潰されたら死ぬじゃん、あの巨体でゴロンってきたら。それくらい避けようよ。顔面で避けて、顔面で。だからまあ遠くからシャメ取って、そのまま魚は焼くかな。あげないんだね。自分で取れるでしょみたいな。そうだよね。砂浜にお腹空かせたアザラシが、うん、あ、お腹空かせてるんだ。そうだ、お腹を空かせたアザラシがいました。へえ、まあファイト。まあ海に放り込むが正解かな。そうだね、そうだね。うん、餌はそっちでお願いします。うん、決定決定。魚は自分で食べると。うん、自分で食べる。多分ね、本当に絶対釣った魚なんか食べたくないでしょ。ちょっとしたらね、私キスだけは食べたい。じゃあ魚がキスの場合は自分で食べる、うん、魚がキスじゃない場合は、うん、持って帰らない。魚を持って帰らない。そっから、うん、オッケー。そう、気持ち悪いっつって 海にキャッチ&リリース。優しいね。優しい、そう、私は優しい。じゃあ次行きましょうか。はい、スタート。ストップ。線香花火をしていると急に相手の顔が浮かんだのでメールすることにしました。どんなメールを送る、ね、何、どこの歌詞だよ。何のアーティストの歌詞だ。何このちょこちょこさ入ってる、なんかご自立し線香花火だから。線香花火じゃないか。急に相手の顔が浮かんだのでメールすることにしました。違うよね、線香花火。線香花火のことを言いたいんだと思うよ。急に相手の顔がで、相手ってみたいな。でもさ、線香花火してて相手の顔が浮かぶって不吉じゃない？あー、こと？気をつけてって送るよね。なんか、ちょっと、なんだろう、え？その灯火が消えそうな感じ？そう気をつけて。え？なんだろうね、え？どう答えたら正解？なんか近々何かがあるかもしれないから背後とかには気をつけてとか。そうだね、どうしようこの質問。そうだね、なんかしてて相手の顔が思い浮かぶことってある？ないかな。そのことに集中してるもんね。うん、しかも線香花火を
しないかも私。そうでしょ。なんか一番楽しいじゃん。一番ロマンチストだった時期、中二とかはなんか一人でもう家族から離れて端っこで、はあ夏終わっちゃうみたいな自分の世界入ってやってたけど、今はもうアホみたいにいっぱい持って、うわーなめこが線香花火でも競争とかしない？あの誰が一番長くとかさ、でこのフーフーとかやりながら相手の球にくっつけて相手の球取るとかさ、へーやるんだ、そんな遊びするんだ。で多分ね、みんな周りがアホなのか、もうほんと大きい花火手に持っていやーってやってる。真似しないでねって書かないでください。そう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 、そういう遊び方ばっかりしてたな。最近しないね花火って。花火ね、めっちゃ買ったんだけどさ。嘘、するか。する、ここで。なんかさ、買ったのはいいんだけどさ、買った次の日から強風が吹き荒れてさ、なんか全然花火できなくて。ここでやろうよ。中で？うん。だってさ、あのさ、あの人たちやってるじゃん、そういうこと。あ、電撃ネットワーク。花火なんかやってんの？わかんない。なんかロケット砲みたいのやってなかった？ここでやるか？電気消してもらって、はい、今なんて書いたでしょみたいな。あの疑似恋愛させてあげる。その番組楽しい。あのある一定のマニア層にはけどな、ちゃんとフラグも立てる。最初からシミュレーションゲームにずらいだ。そっか、よし作ろうシミュレーションゲーム。次行く、うん、もうこれ以上発展しないよねこれ。発展しないかな。うん、私か。じゃあスタート。ストップ3 1 2 3。あなたは急に永遠に死ななくなりました。でも相手は死んでしまいます。相手になんて言う？それはしょうがなくない？なんかしょうがないよねって。恨まないでね。で、なんだろうね。もう、うちらね、結構生きてるし、325歳だし。そうだ、215歳だからね、うん。っていう設定にしようってなった。来年からその設定に行くから、うん、そう、もう年数えんのがね、あれだから。そろそろしんどいからさ。うん、だからそんなに、死ななくなりました。永遠にだよ。うん、死ななくなったみたいっていう。すごいよね、とか言って。私死ななくなったんだけどさ、うん、あんた死ぬらしいわ。なんかでも見とるのとか嫌だよね。そう嫌だよねとか。そう、うん、まあでも永遠に生きるのは嫌だね。ね、ただあと100年ぐらいは生きてみたいなと思うけど、うんうんうん、だって全部を知ってるからさ、ノウハウがあるわけだからさ。でもさ、死なないのと年取んないのは違うじゃん。考えてる。ああ、年取って年取ったままで生きながら会えるのはちょっと辛い。辛いよね。うん。なんだろう。こっから、マイナス4歳ぐらいしてくれて永遠に生きられるんだったら超楽しいけどね。うん、それ楽しい。ね。うん、私もうちょっと引きたいな。320歳ぐらいになりたいな。そうだね。うん。はい。あきらちゃんはなんて言うの？何が？なんて言うの？相手に。俺マジ最強じゃねっていう。うん、まあなんて言うって。ついに超越したんだけど。超越した。うん、人からはみ出してしまったって。そうだね、うん、永遠に死なないんだもんね。ねえ、永遠は嫌だな、うん、もう質問終わったんだけど。終わったんだけど、なんか暗いね。暗い。これどういうこと？ファッション雑誌の普通職の採用担当者です。どんな人を採用しますか？普通職？ファッション雑誌の普通職って何？編集じゃないってことだよね。ジム？ジム。あのでもとりあえず、うん、ファッション雑誌の採用担当者だと。あー、ね、読んでない人がいい。あの仕事はね、続かない。読んでたら、
そうだね、うん、毎日みんな寝不足だもん ねで一緒に食事しててもあ今日締め切りがって常に言ってるから、うん、ツイッターとか見ててもすごいもんね。ねえ恐ろしいよあの職業は。だってね昔よく編集部に泊まり込んでる人多かったよね。そうみんな泊まってたのあれ昨日と同じ服じゃないですか、うん、みたいな。会社がそれ禁止にしてやっとねみんな家帰るようになったけど、あの職業だけはね憧れるけど、昔は憧れてたけど現実を見てうん無理かっけえなと思うけど、よっぽど働くのが好きな人じゃないとね。うん本当に変わり者しか続かないかもあの職業。あちゃんとした会社じゃない限りね、あのでっかいさあの集英社とかさ、ねうん、根性ある人だね。そうだねすごい好きでやってる人か、うん、根性ある人。根性ないと続かないね。うん周りもぶっ飛んでる人が多いからね、まともな人とか結構やりづらい職業なの。多分そもそも分かんないけど、うん、雑誌からぶっ飛んでるからさ。あそうだね。いやでもね他の雑誌も結構ぶっ飛んでるよやっぱり。うんいやでもいい人なんだけどみんな発想は飛んでるね。そうだね変わった人は多いよね。うん、うん、めっちゃ可愛いね。か、うん、可愛いの。え、僕編集者になりたいんだけどな。だって大変だよって。大変だよ僕コメ見て。だってなんだろう見てくれた見てるけどな何も言ってくれないんだけど、拾ってください。ウェイ見てる。富士見どちん。何富士見どちんって。富士見とみどちんじゃん。あーなるほどね。やったウィッグどこの、どこのだろう。マリブウィッグかな。なんそれ自由な感じ。富士見みどちんだよ。なんかさ微妙にタイムラグがあるからさ。あそっか、うん、何カラオケの聞きたいだって。カラオケの聞きたいだって。ヘストヘスト3ヘスト3かヘスト3かヘストね。ヘストかヘストヘストって何？ヘスト3？ヘスト3なんだろう。ヘストって何？ヘスト3って何ですか？ヘストベスト3だってベスト 3？ うんベストね。うんなんか別にそんなないよね。なんかある？サンホラなんだろう。アクエリオン。そんな歌ってたっけ？よく歌う、うん、なんかね、だいたいね、酔っ払ってからだからアクエリオンかな。でも跳ねてるらしい。1万年とっつってそれ、ワンマンでやろうか。やだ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 。あと、あジブリメドレーとか歌うかな。うん、あとは、あ天城越え。あうんとかかな。キラちゃん、何でも上手だもんね。なんかノリだよね。うんベスト3とかないよね。うん、あでも私ね、あんまりあのさ、なんだっけ、あのガゼットとかいうの知らない、聞いたことないんだけど、アキラちゃんが歌ったから初めて聞いたんだけど、かっこよかった。なんか、すごいなんか、うおーって地の底から響くような声で、あれかっこよかった。なんか何歌ったんだろうと思ってしかも初めて行った時、なんかさあそれっぽいの歌ってよって言ったらそうだね、うん、でも知らないこの曲とかね私あの辺ね、あの音楽を聴いてなかったから全然周り知ってるんだけど通ってなくて、ちょうど高校ぐらいの時に周りがみんな聴いてたからね、うん、うーんそう、ちょっとね、周りのこと
ずれてるね。なんかケラの子とか好きな子多いから、そういう話をねお客さんとしてると出るんだけど、うわって。でも俺は最近のが分かんなくて、うん、若い子との会話についていけない。あーなんかさ撮影とかでさ会うじゃん。でなんか申し訳ないなと思いながら、どういう音楽をってなんかお見合いみたいな、ご趣味はみたいに聞いちゃうんだけど。わかるわ、うん、ちゃんとね聞こうと思う。アニソン以外もアニソンとサンホラ以外も、ね、俺も最近アニソンばっかなんだよね。だからアニソンの主題歌やってるビジュアル系の人はわかんの、うん、あのその曲だけはわかんのよ、うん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 、それ以外は全くわかんないですね。ねえ聞こうね、ちゃんとちょっと、うん、むしろ CD 送ってください。ああそれだ、アキラ宛てに。だってファンの子から俺サグの CD もらったよ。どんな曲なの、あの人たちは。チャカチャカしてる感じかな。チャカチャカへえ、聞く？そういうのね、あ、聞かないんだ意外とみんなロリータチームはあんま聞かないんだ。ロリータチームそう聞かないと思う。だからね、うん、聞くよね。ほらこっち系は聞くんだよ。聞かない。ほらロリータチームプレゼントしますだって。本当に。じゃあおすすめのアーティストの CD ください。ふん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 。でもあれだよ、さすがに俺もミスターチルドレンとかは知ってるからそういうのがあるあデスボやってだって。やんねえよ冷たい。ボカロがいいよ。ボカロ？ボーカロイド？私リンレンの曲しか知らない。俺あれ知ってるよ、初音ミク。あ、それ知ってるわ私も知ってるわ。ゆうちゃんがコラボしてた。はい、さあじゃあ次のコーナーに行く前に CM です。はい前、ゴーヤ国庫の賄賂をもらったよ。すごいね、ほらその金をもらって日本の国民を裏切ってどんな気持ち。このタヌキ野郎。でもこれすごい訴訟問題に起こりそうですけど。いやいいよ、だって訴訟の覚悟の上で言ってるの、あの野郎。はい、ということで東京妄想ロード、今回はあそこに行ってきました。あそこに行ってきました。どちらかといえばロリータちゃんの反応する場所、はい、今回ミドチのおすすめでね。うん、そうなんです。私のこの髪型にヒントがあると言いましたが、アーティストの黒色すみれさんの経営するバー
スミレの天窓に行ってまいりましたので VTR どうぞ。透けてきたね。こんにちは。今より前髪上がってる。今日はなんと店員さんがね、おお、豪華なの。豪華というかご本人なの。オーナー本人なの。よろしくお願いします。シャスミレです。ゆかさんです。ありがとうございます。いらっしゃいませ。はい、失礼します。勝手に座れます。はい、じゃあ。オーダー、はい、そちらメニューになりまして、はい、早速オーダーするんだね。あ、お店の感想とか言ってない。そうそうそう。あ、そうだよね。私はね、あのね、ちょくちょくね、来るの。あ、そっか。うん。なんかね、来ていただいて、はい、ありがとうございます。みどりちゃんから話聞いてるから、なんとなく。うん。雰囲気はね。はい、どうですか雰囲気。すごいよね、めっちゃ絵あるよね。ね。ね、なんかね、あのうちのスタッフの女の子とか、うんうん、友達に絵を描いてる人がすごく多いんで、なんか私たちを描いてくれることが多くて、うんうん、ね、全部ほとんど私たちの絵でしょ、ね、ジャケットの絵とか。そうそう、かわいい。そう、ああ、うさぎ。そうティム・バートンですら私たちの似顔絵を描いてる。抜かれてた。すごい。そう、ティム・バートンは黒色スミレのお二人の大ファンなの。すごい。この絵も世界のティム・バートンで、世界のティム、はい、うん、なんかね、日本に来るたびに来るたびなんかこう、うん、好きなんですよね、日本がとっても好きで、うん、まあ、あのここに来るのも好きで、来日して時間を作っては、うん、こちらで仮装パーティー、あのうさぎのね、お面、ティムの大好きなうさぎなんですけど、うんうん、これをかぶってお酒を飲んで、はい、踊るということをやって、あれかぶってたけどね、うん、あきらちゃんちょっとかぶって、やだよ、一緒になる。顔かん、お虫のセットが、はい、あ、そっかそっか。でもあれ本当に前が見えないですよ。そうか、お酒も重くはない、あんまり重くはないんだけども、そう、高くない、 前はね、見えない。うん、ちょっと、なんだ、そう、ストローでお酒飲まないと。そうだ、下からそう、美佐子ちゃんもね、お茶会したり、ね、あ、そうそう、するんですよね。そう、結構狭いのでいっぱいになっちゃうんですけど、ね、なんか行列ができるの階段です。何分制みたいな。でも場所があのゴールデン街っていう、まあ、基本飲み屋街っていう感じなので、まあ、喫茶店経営しているのはうちだけなんですけど、昼間もやってる。昼間は、日曜日だけ昼間からやってて、普段は5時から11時みーちゃんのポストが、そうそうそう、はい、あの、あ、お絵描きさんがね、描いた、うん、いろんな作家さんのポストカードとかも置いてます。かわいい、はい、あ、買えるんだ。買えます。だいたい1枚150円で売ってます。おー、すごい、はい、なんか今日はちょっとお祝いがあるのと思って、ちょっとスペシャルケーキセットをお出ししたいなって思うんですけど。よろしくお願いします。お、カクテルもね、すごいね、かわいいの。名前がいいね。うん、酔いどれ紳士のすすが。ほら、お酒の飲めないあなたにもノンアルコール。シンデレラ、シャーリーテンプル、白雪姫、アリス。いいね、うん、これ気になるな。白雪姫、卵とミルク。ほう、まあ、ミルクセーキ。あー、言っちゃった。なるほど。まあ、ミルクセーキ。育ててたんだね、ちゃんと。知らなかった。これ良くない？若きグレーテルの悩み。おお、なんとグレーテルになってる。あれ、元は何だっけ？ウェルテルか。そうそう、黒色スミレの名前なんだ。あー、あ、ほんとだ。うんうん、純潔は赤。いいね、その曲のイメージ。おー、ファンはたまりませんな、ね、うん、いいね、曲名のカクテルって。ねえ、あきらちゃんどんなになる曲名？ほら、大人の事情とか。
もういいんじゃない、いいんじゃない、なんかしょうもないカクテルになりそうじゃない飲みたくないわおしゃれじゃないし、なんかもうちょっとない、もうちょっとおしゃれなの。うん、おしゃれじゃなくていい。あらら、まか不思議とかもう曲名のセンスのまさに学生とか。でもなんかあのすごい変な色してそうだね。そうだね、あらら、まか不思議、緑と紫とピンクと赤みたいな、うん黒になる、それ全部灰色になる、うまくこうあアニメっぽくぐるぐるしたいよ、ね、そうね、それはもうあの腕だね、あきらちゃんの。そうだね、うん、これ似合うもんね。やってたんだっけ。やってたやつは、うん、バーで働いてたからね。うん、でもシェイカー振るのってあんまないけどね、バーで働いてて。ええ、そうなの。あんまり出ないシェイカー使うようなお酒。そうなんだ。へえ。大体みんな焼酎だし。ゆかさんもシャカシャカできますか。やりますよ。へえ、かっこいい。まあでもあんまり出ない。そうですよね。シェイカーで振るのって、うんうん、なんかこうショートカクテルってこう強いお酒が多いんですけど、うちはお酒飲むのをあの乙女もこうカシスとか、はい。そうなんですね。なるほど。みんな曲名ちゃんと書いてる。わらべ歌とかものにけないってこと。かき混ぜる系。そう。こっちは混ぜないけどね。コーヒーじゃないの。そうなの？違うの？こう縦だ。違う違う。ここに挟んで、こうここだけで回すの。氷の周りを。うん。挟んで、ここだけで回す。何？指？こうやってやんない。指だけで。へえ、なんかあのさ、よくさ居酒屋の光景で見るあの酔っちゃった女の子がこう氷くるくる回ってるの、あれは何あれは色仕掛けじゃないかな。色仕掛けかあれは色仕掛けだ。何の意味があるのかなってずっと思ってて。氷溶かしてんじゃない。うん、なんか友達がそれをやってるとさ、他の子が突っ込むの、その行為に対して。何の意味があるのかずっと分かんなくて、セックスアピールだったのね。多分ね、色仕掛けだと思うんだけど。なるほどね。あ、私はほんとねんねちゃんだわ。おお。なんか浮くバラの花びらが。素敵。オシャンティ。オシャンティ。食べれるやつです。へえ。はーい。よいしょ。私、おいしいの。バラ好きなんだよね。うん、美味しい。うん、なんかバラって感じ。なんか乾燥されたバラ。では、はい、ケーキが登場します。お、さあ、はい、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー。生歌。ハッピーバースデー、なんと番組が1周年らしいよ。あ、私も誕生日ウィークですので、私の方が立っています。あ、すごい、はい、生誕祭、おめでとうございます。ありがとうございます。お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。うわー、嬉しい、はい、すごい、すごい、はい。でもちょっと待って、これさ、ブログ用にさ、後でよ、OK ちょっとあのカメラの前ですいません、本当に。ほら、ろうそくのね、ついてるうちに旗、そうでしょ。あきらちゃんがいっぱいテレビに出ますように。おめでとう、おめでとうございます。さあ、いただこう、いただこう。こちらは白桃のケーキになります。はい、桃、桃です。桃チーズケーキ、はい、なんかこうさ、女の子が喜びそうだよね、うん、こういうの。そういうの、それはちょっと気をつけて、もうポイントですね。かわいい女優な、女優、そうそう、誰が年を取りませんよ。なんでだろう。
なんか前は大運っていう旗が刺さってたってみーちゃんが言ってました。大運もあるよ。ケーキの大運。うん。そう。私たちのね、今年のキャッチフレーズが大運。おお。なんですよ。なので、みんなに大運。なるほど。とてもご利益のありそうな。そうですよ。最近ね、本当にうちのお客さんたちがみんな大運で、ここで、うんうん、カップルにね、なった人がね、最近すごくいっぱい。すごい。通うしかないんじゃない。通うしかないんじゃない。チケット取れたとかね。開運事件が勃発していて、うん、ちょっとパワースポットになる。ちょっと通い詰めます。通い詰め。取り上げよう。うん。そうなんですね。そんな場所でもある。うん。じゃあの恋人を作りたい方はぜひここへ。はい。いい出会いが。何時かってここに置いとこい。うん。そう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 。そうだ。うん。あの面白かったのが、うん、香水を作るワークショップっていうのをこれで。香水を作る。うん、あのフレグランスをいくつか足して、うん、原液か原液のものをいくつか足して、うん、自分オリジナルの香水を作るっていう。楽しそう。ね。そう。うん、香水作りたかったわ、うん、同じバラでも全然違う、うん、うん、そっか、確かにバラの香水いくつも持ってるけど全然違う、うん、うんね、同じものほとんどないぐらい、成分が、うん、どれかちょっと違うだけで全然違う香りになったりするのでしょうか。うん、ミカさんのどんな香りが好きですか。私はイランイランの香りが好きで、うんうんうん、家のアルキエレタクアロマとかのイランイランとかイランイランってあれよね、ムラムラする香り、そうそうそう、いつの間に全員ものかと思ったけどまたワイシャツ、私男まさに女らしくしたいなと思って、その前は割とこうラベンダー系のものを使ってたんですけど、落ち着く、そう、3年前くらいだった、うん、バジャスの大人の魅力だね。そう。なるほど。14歳だけどね。14歳だけども。これが一番汚れないで。イランイランか。ローズはどういう効果が？ローズはやっぱり、はい、でも気持ちを落ち着けたり、リラックスするのもあるですね。やっぱり気分的にこう高貴な気分になる。あ、確かに高貴というか高圧的。いつも上からなんかでもバラ、うん、うん、女優じゃない、女性らしいよね、うん、でも私もイランイランにしてみようかな、最近ね、あまりにも男性ホルモンが出すぎてそうなんだ、納豆食べて納豆、いやでもひどいよね、なんか男性ホルモン増えてるって言ったもんね前、あらなんだろうね、うん、可愛いんだけどねだけど昔より色気下がったよね可愛いよ、可愛いけどあんまり色っぽさはなくなったよね、私ね最近ね、あのね雪組の音月さんにね恋してるんだよだから何だから色っぽいと昨日もね枕抱きしめたもん、ね、怖いそれがいけないんじゃないかな、そうかな、そうなのかな、それ色気出ないかなはい、ということでね今回すみれの天窓さんに行ってきました、うん、はい、楽しかったね、楽しかったね、そう、私はあの後カレーも食べたのね、そうそう、全部ね手作りなんだよ、美味しいんだよケーキも、美味しかったね、ね、あそこの雰囲気は女子行ったら喜ぶよね、うん、女の子連れて行こう、うん、ちょっとね場所が行きづらいんだけどね、ね、でもデートとかだったらいいんじゃないかな、ああ確かに路地が狭いからね、さっとね、さっとね、さっとちょっとね、うん、さっとちょっとそのさっとちょっと素晴らしいんじゃないでしょうか、隙のないやつだ、まあ次回はねどこに行くのかまたお楽しみにということで、うん、
なんか来てほしいところがあったら番組まで、ね、こんなとこ行ってみてよみたいなのがあれば、うん、番組かコメントまでお願いします。うん、お願いします。はい、ということで次のコーナー行ってみましょう。はい、もういいのかな、タイトルコールして。はい、東京妄想アトリエということで毎回、お題に沿ったテーマで絵やら字やらを書いていくということで、もう時間がないので今日のお題言っていいですか。あ、はい、今日のお題は何ですか。海。はい、海。海。はい、海です。よし、もう私は海ということで、うん、バラしちゃおうかな。何を。うちの今年の家族旅行。まさかのワイハ。うちね、毎年親がね休み取れなくて国内しか行けないの。マジで。国内マイナーツアー。でも国内の方が高いんだよ。あ、じゃああれだ、九十九里だ。それね、車で行ける。すごい近い。だってうちら超近いじゃん、九十九里。九十九里近い。夜のテンションで行けるもんね。ちょっと花火やりに行こうぜぐらいで行けるよ。海か。なんかもうアトリエというか、え？何それ？なんだっけ、漢字が分かんないや。これできたよ。いや、じゃあ先にお願いします。海といえばバカ貝。アサリを取りに行くでしょ。で、アサリのつもりでいっぱい取るわけですよ。で、お母さんにね、取れたよ取れたよって持ってくと、はいこれバカ貝、はいこれバカ貝、はいこれバカ貝って言って、アサリじゃない貝は捨てられてしまうというね。え、バカ貝って種類じゃなくって。バカ貝っていう種類の貝で。あ、そうなんだ。バカ貝は捨てられてしまうんだよ。へえ、そんな貝があるのも知らなかった。バカ貝ね、大きいんだよね。大きいのあるからでかいアサリ取れたと思って、うん、テンション上げるとバカ貝だって言って捨てられる、この切なさ。へえ。海といえばバカ貝。食べられない。食べれるでしょ、多分食べれるよね。食べようと思えば何だって食べられるよ、ね、そうだよ、貝なんだから。バカガイ。え、できちゃった、アキラちゃん。でも私ももうちょっとでできる。本当に。なんかね、この…あ、でも番組見てる人いないかな。どうだろうな。番組見てる人はいるでしょ。何聞きそうなこと言ってんの。違う、番組見てる人の中で行ったことあるとか住んでるって人いるかな。日本。日本読めるこれ。てか漢字が合ってるかがまずわからない。ん、なんて書いてあるの。え、そっから。ちゃんちゃんこ来てんの、それ。ちゃんちゃんこ来てんの。パーカーです。はい、合ってる字。沖に行くよ。多分ね、私ね最初四国だと思ってたんだけど島根の方だったね。そう、この辺。この辺らしいの。俺もそれ何の書き書きかなって思ってた。佐渡島なの。え、じゃあ沖どこ。もっと、じゃあもっとこっちらしい。でも山口とか福岡の海は行ったことあるけど、山口の海が超綺麗だったからこの辺もすごい綺麗らしいんだ。大丈夫じゃね、その日本地図じゃよくわかんねえよ。そう、石ころ3つだもん、うん、いない。沖さあ、あ、なんかあれ住んでる人とかいるのかな。人口がねすごい少ないらしいんだけど。そんなところにいる。 いるさ、こういうファッションの子。ああ、それはいないかも。ねえ、わかんない。だっておきろり、ケラ売ってる。ケラ売ってるんじゃない、わかんない。でもたまに本州に行くみたいなことを沖ブログで書いてあった。沖ブログなんだ。もうどこ行ったらいいかわかんないから、なんかお前が調べる役ねって言われて
調べてたけど途中で飽きちゃった。お土産期待してるよ。昨日、うん、じゃあわかめいっぱい買ってくわ。バカ買いにして。バカ買い、バカ買い拾ってきて。また拾ってくる。ということで、沖とかなんか情報ある方よろしく。はい、ん、いつ、お盆、お盆、そう、飛行機取るの大変だった。もう、はい、ではここでお知らせです。はい。はい、500億の賄賂をもらったよ。もうすごいね。ほら、そのお金をもらって日本の国民を裏切って、どんな気持ち？このタヌキ野郎。でもこれすごい訴訟問題に起こりそうですけど。いや、いいよ、だって訴訟の覚悟の上で言ってるの、あの野郎。早いもので番組のエンディングとなりました。みどりちゃん、今日の感想いかがでしたか？今日は、うん、ゆかさん面白かった。いい人だったね。そう、すごいね、サバサバしてて面白いの。なんかね、店に行ってたまたまいたら人生相談乗るわよって言ってた。ね、なんかもう曲の感じで怖い感じかなと思ってたけど、全然いい人だね。うん、会うたび面白いの。はい、あ、わかった。あきらちゃんの告知情報ここに載ってた、ケラに。ね、映画愛を歌うより俺に溺れろ劇中バンドブラウエローゼンの CD が出るよ。そう、あきらちゃん映画にも出て、その中の劇中歌を歌って CD も出ます。あと、あきらちゃんのやってるバンドディスアコードのアルバムもリリースされます。はい、次回の放送はですね。タイトルとか言って。いいよ。いいの？ DISACODE でググってください。はい、ということで、次回はですね、8月24日ワンマンの前日になります。これからのアイオレ見てからのワンマンというね、すごい流れができる2日間になっておりますので、皆さんぜひぜひ遊びに来てください。出ます。何が出ます？舞台挨拶？あ、出ない。ワンマン、ワンマン、ワンマン、ミドチンが何をやってくれるのか。でもね、幼馴染のね、結婚パーティーがね。夜行け。はい、ということで、この後会場の方とアフタートークしたいと思います。はい、1周年ありがとうございました。ありがとうございました。ということで、あ、次回の放送は行ったよ。聞いてなかった。